こんばんは、ヒーヨーです。では、ディスティニー前作の、おさらいですね、やって続けていきましょう。シーズン2の、俺たち邪神ですね。エリス、なあ、お前を探してたんだ。宿られた軍を止めるにはあれだ。お前にドレッドノートに乗り込んでもらうしかない。うん、やりますよ。ステルスドライブが必要だな。一つ隠したやつか。何をつぶやく。何でもない。コスモドロームで連絡する。ああ、どうしよう。武器、クロマ系アーマーなんだっけ。まあいいや、もらおう。ん何もくれなかったけど。じゃあな。リーフの戦力、トラベラーのために。トラベラーのために。お、サンブレーカーを探すために銀星に向かえ。おお。傭兵団であるサンブレーカーを金星で見つけた。私の代わりに話しに行ってほしい。ほう。どうしてここに。このまま夜まで晴れてくる。では始めましょう。また奴らが来る。そしたら、とりあえず、これか。これ俺たち邪神のあれなんだ、一部なんだ。うん、ではサンブレーカーを探しましょう。タイタンとはどんな戦士か。タイタンはシティの一員でありながら、ウォーロックやハンターとは根本的に違う。シティの夢はタイタンが守っている。かっけー。その中で防壁の外に道を見出す者がいる。指導者と親しくなる者には到底わからない。それがサンブレーカーだ、サンハンマーは暗黒に輝く炎、思考を持たずに燃える。その炎をこの地に戻す時が来た。シティとその防壁の長い夜をその熱で温めるために。サンブレーカーの集団がイシュタルシンクのベックスゲート付近で目撃された。彼らは一つの場所に長居しない。探せ。サンブレーカーを見つける。思うんだけどさ、このディスティニーの開発者ってさ、すっごいアベンジャーズシリーズ好きそうじゃない。あの2がさ、2の新しい技がさ、本当にキャプテンアメリカみたいなシールドのさ、シールドバッシュみたいなんだよ。で、この、まあ、こっちも先だけども、これの、サンブレーカーのハンマーでさ、すごく、マイティーソーみたいな感じじゃん。めちゃめちゃなんか、
アベンジャーズシリーズが好きな気がするんだけど、そんなことないかな。しかもなぜかタイタンにばっかこうその技の恩恵がいってんだけど、まあもしくはこっちは気づかないだけでさ、サンブレーカーのビーコンのようなものを検知していますが、ベックスの痕跡が入り混じっています。気づいてないだけでこう他のハンターとかオーロックにもそういったこうアベンジャーズシリーズっぽい技があるのかもしれないし、あるいはめちゃめちゃ映画好きで他の映画のこのなんていうかネタだったりするのかな。その可能性もあるよね。シリスだと。どこに行ったのか突き止めろ、ガーディアン。報告によればベックスゲートへ向かったらしい。急にこいつらやぶれ上がったは特にいいのはなかったんだっけか。おお、これはいいじゃん。うわ、おおおお、あ、重なっとる。機械だからぴったりこう前慣れされたら何人いるか分かんないってやつ。採掘場暗黒室。制限されてるか、これ食らったりしてない。はい。あ、グレーンウルでもある。なんでこいつ気持ち悪いんだ。ダメだ。どうした。まだいる。
どうしたの？ゲートはオフラインです。あの合流点をマッピングできればどこに繋がっているかわかるかもしれません。ああ、ここにタイタンがいる。タイタンか、あれタイタンかいるよ。他にもザバ、これのタイタンか。サンブレーカーはこのゲートを開いて水星へ行きました。あ、この人たちがサンブレーカーなんだ。では水星へ行け。彼らの勢路を見つけろ、ガーディアン。シティが迫り来る暗黒を切り抜けるには勢路の炎を手に入れる必要がある。了解した。簡単に水星とか行けるもんなのかな。まあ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 行きますよ。では、今回ここまでにしましょうか。ご視聴ありがとうございました。ヒューでした。バイバイ。あれ、通過する。彗星は大崩壊の初期の頃にベックスによって改造されました。私たちが知る限り、スパイアで過ごしたガーディアンはウォーロックのオシリスだけです。そしてオシリスは何年も音信不通になっています。オシリス？オシリスはサンブレーカーとシティの契約を仲立ちしていた、そこに書かれていた条件は受け入れられるものではなかった。それ以降サンブレーカーはヴァンガードを、私を憎んでいた。連続ミッションなのね。ではここで一回切りましょう。お前が誰かは知らないが、私たちを見つけたということはそれだけの価値があるということ。おう、私はウロス、サンブレーカーの3番目の炎の執政官。セイロでその光を試してみろ。こう綺麗だな。ここでは光と一つであることを証明しなければならない。ゴーストを使ってセイロを起動させろ。おう、わかりました。ガーディアン、ウロスは伝説です。伝承の半分でも真実であれば、彼女ほど強力なタイタンはいません。では一回切らせてもらいます。ご視聴ありがとうございました。ヒューでした。バイバイ。